はい、ご乗車ありがとうございます。調布駅北口経由狛江駅北口行きです。まもなく発車いたします。お待たせいたしました。狛江駅北口行き発車いたします。扉閉まります。発車しました。出します。お待りください。湘南2丁目、湘南2丁目。優先疾患に関するお悩みをお気軽にご相談ください。メープルブレストケアクリニック内でございます。京南2丁目、お知らせの件が通過いたします。次は、井口日赤入り口、井口日赤入り口でございます。車出します。入り口に入り口、お知らせの件が通過いたします。次は、武蔵境営業所、武蔵境営業所。日曜日は教会へ、池上キリスト教会前でございます。1日フリーパスは510円で、小田急バスに1日何度も乗車できる乗車券です。パスも追加でご利用されます。ご乗車時、乗務員にお声かけください。
接坂駅を所停車いたします。よろしくお願いします。発車します。発車いたします。出します。入り口でお知らせが出るのでお願いいたします。第2停車丁寧幼稚園前でございます。降りた方は舞台をお知らせください。降りた際は足元にご注意願います。はい、第2住宅お知らせなければ通過いたします。西の停車いたします。はい、それが閉まります。発車します。発車いたします。かしこまりました。ありがとうございました。よろしくお願いします。
します。発車いたします。はい、次止まります。次、止まります。扉が開くまで、そのままお待ちください。はい、ください、ありがとうございました。大阪到着です。忘れ物ご注意ください。ありがとうございました。ドア閉まります。発車します。おつかまりください。はい、ドア閉まります。発車します。おつかまりください。発車いたします。はい、かしこまりました。止まります。扉が開くまで、そのままお待ちください。陸上車ありがとうございました。大沢台小学校前到着です。ありがとうございました。はい、校舎側扉閉まります。ありがとうございます。あ、じゃあそのお家に何かですか？失礼します。ありがとうございます。ドア閉まります。発車します。おつかまりください。発車いたします。天文台裏、お知らせなければ通過いたします。はい、次止まります。止まります。扉が開くまで、そのままお待ちください。はい、ご乗車ありがとうございました。天文台前到着です。はい、ご乗車ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ドアが閉まります。発車します。おつかまりください。発車いたします。はい、次止まります。次、止まり
大沢市羽根沢小学校到着。はい、ありがとうございます。はい、こちら扉先閉まります。はい、扉閉まります。発車します。お止まりください。はい、シャッター閉めます。シャッター閉めます。次、止まります。扉が開くまで、そのままお待ちください。シャッター閉めます。シャッター閉めます。はい、大阪コミュニティセンター停車いたします。はい、ご乗車ください。はい、ありがとうございます。ドア閉まります。発車します。シャッター閉めます。お止まりください。
車出します。はい、萩野原住宅街停車。ドア閉まります。発車します。発車いたします。お止まりください。次は浄水場でございます。次、止まります。扉が開くまで、そのままお待ちください。車出します。陸上車両となります。浄水場到着です。はい、陸上車両となります。はい、どうぞ。ドア閉まります。発車します。お止まりください。車出します。はい、かしこまりました。マナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。次、止まります。扉が開くまで、そのままお待ちください。車出します。
上市から到着。はい、ご乗車ありがとうございます。ドアが閉まります。発車します。お変わりください。お茶出します。はい、かしこまりました。決められた日に決められた場所に出しましょう。ごみ減量とリサイクルのご協力をお願いします。お茶出します。詳細なるご提示です。終わります。扉が開くまでそのままお待ちください。ご乗車ありがとうございます。下石原到着です。お忘れ物ご注意ください。ありがとうございます。はい、どうぞ。ドアが閉まります。発車します。お変わりください。はい、木の実下お知らせだけでお願いいたします。調布駅北口進行車線。次は調布駅北口でございます。コンタクト処方フルトキラトロジー。はい、かしこまりました。最大予約制のブルートシートは調布駅パルコ斜め2階進行車線3階土曜日も夜6時まで診療しております。調布とともに歩み続けて38年、メールでつなぐ慶応の仲介不動産のご相談は調布駅南口グリーンホール隣の慶応不動産調布営業所へどうぞ。京王線ご利用のお客様はこちらでお降りください。どなた様もお忘れ物をなさいませんようにお支度願います。次、止まります。扉が開くまでそのままお待ちください。お茶出します。
乗車ありがとうございました。乗務駅北口到着。忘れ物ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。ご乗車ありがとうございました。はい、どうぞ。はい、こんにちは。はい、どうぞ。ありがとうございました。はい、こんにちは。はい、はい、どうぞ。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ただしまります。発車します。お止まりください。発車します。次は普代1丁目普代1丁目でございます。はい、次止まります。中華も問わずどなたでもご利用いただける室内個別型の納骨堂正禅寺調布霊場は調布駅北側調布ヶ丘にございます。ご相談申し込み受付中です。次止まります。扉が開くまでそのままお待ちください。発車出します。発車出します。はい、で、一丁目停車いたします。忘れ物ご注意ください。ただしまります。発車します。発車出しお止まりくます。ださい。次止まります。扉が開くまでこれかしこまりました。お待ちください。
普段到着です。ありがとうございました。ありがとうございます。よろしくお願いします。発車します。お止まりください。じゃあ出します。止まります。扉が開くまでそのままお待ちください。じゃあ出します。到着ありがとうございます。国領駅到着です。お忘れ物ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。はい、ご乗車ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、降車扉先閉まります。ありがとうございます。はい、どうぞ。ありがとうございます。はい、どうぞ。はい、どうぞ。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、どうぞ。はい、どうぞ。はい、扉閉まります。発車します。お止まりください。車出します。次は南国領でございます。じゃあ出します。じゃあ出します。南国領停車いたします。停車あります。
発車いたします。発します。お止まりください。次は国領8丁目、国領8丁目、野瀬国際デンタルクリニック入り口でございます。はい、かしこまりました。止まります。扉が開くまでそのままお待ちください。はい、こちらありがとうございます。国領8丁目到着です。忘れ物ご注意ください。ありがとうございます。はい、どうぞ。ドアが閉まります。発車いたします。お止まりください。次は慈恵医大第三病院前、慈恵医大第三病院前、席や第2入り口でございます。健康チェックで輝く笑顔。発車いたします。手前、黄色い看板が目印、専用駐車場もあります。お客様にお願いいたします。足が先には必ず持ち帰りましょう。7時後ご使用お願いします。はい、止まります。扉が開くまでそのままお待ちください。慈恵医大第三病院前到着です。忘れ物ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。はい、ご乗車ありがとうございます。はい、どうぞ。ありがとうございました。そうです。はい、どうぞ。ありがとうございます。モチベーションですかね。ありがとうございます。はい、こんにちは。ありがとうございます。はい、降車といたします。はい、どうぞ。はい、どうぞ。はい、どうぞ。ありがとうございます。はい、こんにちは。ありがとうございます。はい、これが閉まります。発車します。お止まりください。発車いたします。次は狛江営業所、狛江営業所でございます。このバスは狛江駅北口行きでございます。次、止まります。はい、次とあり扉がます。開くまでそのままお待ちください。はい、ご乗車ありがとうございました。公園営業所到着です。ありがとうございます。はい、どうぞ。はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。ドアが閉まります。発車します。お止まりください。発車いたします。次は
はい、ご乗車ありがとうございます。それ狛江山地到着。ありがとうございます。お願いします。発車します。お止まりください。お願いします。はい、緑の小学校通過いたします。はい、着いております。次、止まります。扉が開くまで、そのままお待ちください。お願いします。はい、ご乗車ありがとうございました。松原到着です。忘れ物ご注意ください。はい、ご乗車ありがとうございます。お願いします。発車します。お車出します。お止まりください。車出します。皆様のご協力をお願いします。準備を招待いたします。お願いします。発車します。お止まおりください。車出します。はい、着いております。はい、ご乗車ありがとうございます。狛江市役所前到着。扉が開くまで、そのままお待ちください。ありがとうございます。お願いします。発車します。お車出します。狛江駅南口にございます。有名私立幼稚園、小学校受験の名門、ジャック成城教室は、成城学園前駅西口よりすぐ、赤ちゃんの心と体を育むベビークラスもございます。調布警察署からのお知らせです。2020年に東京オリンピック・パラリンピック競技大会が開催されます。多くの人が集まる場所、公共交通機関などは、手の交通になる可能性が
北口到着です。お降りが最後、忘れ物、落とし物、ご注意ください。ご乗車ありがとうございどなます。た様もお忘れ物をなさいませんようにお伝え願います。小田急バスをご利用いただきまして